どうも、くまです。カンパニーガールズ、以前引退したんですが、また復帰しようと思います。復帰の理由としては、この間イベントでやっていた無限の黒封筒、これが、まあ、かなりやる気が出ましたね。まあ、無限の黒封筒を手に入れたので、まあ、すごくモチベーションが上がったので、カンパニー今回からまた復帰していこうと思います。で、再生リストですが、過去の動画がどうやら再生リストに入らないということで、新規一点の再生リストでまた投稿していこうと思います。よろしくお願いします。で、引退してる間にも一応たまーに武器を作っていたんですが、まあ、ローズ、一番最初に手に入れた星5キャラですが、ついに専用武器プラス3が出来上がりました。それと、まあ、那覇の、これは2番目に手に入れた星5ですが、これはまあ以前動画でご紹介しましたが、プラス3完成しております。そして、那覇の、何だったっけ、プラス3が確定できる、確定でできるハンマーで、専用武器プラス3作っちゃいました。これがかなり強い。いや、那覇のね、正直微妙だなと思ってたんですけど、この専用武器でガラリと個人的に評価変わりました。そして、この指輪プラス3も、最近できました。そしてエルザ。エルザもですね、長らく武器プラス3できなかったんですが、引退中にプラス3できました。なんだこれっていうね。引退してからもううまくいく率がすごく高くて、もうこれは復帰するしかないでしょうということです。で、ユディタ、これを無限の黒封筒で手に入れました。で、もともと無駄あり指さんは作っていたので、その名残ですね。今は専用武器プラス3を目指して、まあ、叩いている最中です。あと、星5は、美琴ですね。美琴も、まあ、専用武器ないんで、適当なイベント武器装備させてます。で、課長が実装されたんですかね、昇進で。で、ローズとか、ホリーは、もう課長にしてます。で、この課長が終わると、次の部長まで、特段何もなくなっちゃうんで、まあ、この美琴を、育てていきたいかなと思ってます。で、ちょっとこの後の動画で説明しますが、サイミ。この星5も来ましたね。今日のログボで。いやー、なんか確率アップでもないし、どっちかというと、ヒーラー募集してたんで、サイミが来るとは本当に思いませんでしたね。これで2軍も、結構揃ってきたということで、今後ともどうぞクマゲームスのカンパニーガールズ動画よろしくお願いいたします。本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。